対馬の振ることを記した。こたびは人知れぬ戦いを語らん。残虐で恐ろしき変化が民を脅かしておる。助けを乞う者の声に導かれ、クロードが冥府よりよみがえる。恐ろしき鬼どもをあまた島へと解き放った。鬼は情けすら持たず人を喰らう化け物。しかして対馬のクロードたちが立ち上がる。クロードは一人のみというものもあるが、まことは四人なり。一人目は侍と号するクロード。誉れ、一族、故郷のため刃を振るう強者だ。死が空から舞い降りた。クロードは撫で斬りにした。さながら死を運ぶ風だ。クロード、隙を見逃さなかった。
弓取りは弓を得意とするクロード。遠く離れたところより狙いすました一本の矢で鬼を成敗する。クロードに狙われたが最後、敵に逃れる術はない。敵は敗れた。打ち捨てる魔女か。数はたちまち減っていった。これぞまさにクロードの技。クロードは狙いを誤たなかった。迷いは一切なかった。刺客はさながら夜の影。誉れを行く道を捨て、敵を欺く怨行を身につけた。一つ立てぬ静かな刃であった。
クロードが空から襲いかかった。レギオン発進だ。さらばだ。エリアージング地獄に落ちろ。死んでもらうぞ。クロードの速さに敵の目は追いつけない。クロードは隙を見逃さなかった。敵が次々と倒れる。己の死に気がつかない。さらばだ。チュハロの手に余る相手であった。そして最後のクロードも他に劣らぬ働きを成したる勇者。対馬の民と少量のため太刀を振るった浪人だ。浪人は味方の傷を癒し、さらには死者を蘇らせたという。彼方から静かに敵を葬った。クロードは隙を見逃さなかった。敵の体から不意に命が消えた。
きの数はたちまち減っていった。クロードに狙われたが最後、敵に逃れる術はない。手に余る相手であった。クロードは力を合わせ故郷を脅かす魍魎に立ち向かう。蒙古の勢が海と浜とを踏みにじる音に鬼が目を覚まし、対馬の村々を襲った。山からはあやかしが下り、古の墓所からは恐るべき怨霊がよみがえる。対馬はかつてないほど英雄を求めた。さあわしの語りを聞いてくれ。後の世にこの話を伝えるために、知られざるクロードの忌憚を。